こんばんは。どうも。こんばんは。今日は自分の去年の生誕ティーを着て、あ、本当だ。ほっとするわ。見てくださりありがとうございます。こんばんは。今日はゆずはさんの本郷のおゆずさんの卒業公演が終わりました。どうも。配信見てくださってた方とか劇場に来てくださってた方とかありがとうございます。何これ、あ、和菓子の日バージョン、なるほど。なんかすごい背景がめちゃくちゃティータイムな背景、なんか昭和レトロっていうか大正レトロみたいな背景してますね。大正レトロっていうのかな。大正ってレトロつけんでもレトロよね。大正ロマン、あ、それそれそれ、大正ロマンの背景でかわいい。こういう喫茶店に行きたいもんですね。そう、今日はですね、まあ、カンテレホッとするわの配信があり、あ、放送があり、あと BS 吉本の、教えてスタートアップの放送もあり、見てくださった方ありがとうございます。始めます。はい、はい、あ、横に一緒にロケ行った原さんがいるこんにちは。こんにちは。こんにちは、カポン。こんにちは、カポン。スタンプ便利、使ってくれてんの、うんうん、NMB48 の LINE スタンプ、うんうん、メンバーしか使ってない説、皆さん LINE スタンプ使ってますか。もう私たちやり取りするとき全部 LINE スタンプで、うん、ね、返事とかにね、ピロピロが意外と使える。意外といいでしょそう、あ、でもそんなことないよって。ありがとうございます。あ、便利便利便利。あとおやすみーきーも、あ、ねえ、ねえ、かわいい。あ、使ってるって方、よかったら皆さん NMB48 の、あ、あ、誰のなんだよ、なんか、こうやって修羅場、わお、髪の毛。お疲れ様でした。今はね、水田しおりさんが髪の毛を垂らし、それに上西玲さんが怒るという焼きもち現場でした。かわいい。お、嬉しい、いっぱい。ありがとう。ピロピロ。よかったらね、NMB48 の LINE スタンプがチーム NMB2 あるので、よかったらいろいろ使ってみてください。ありがとう。私はね、こんにちは、カポンと、オーマイガー。オーマイガー意外と使えへん。オーマイガーみんな使う。オーマイガー使ってください。あと、何だっけ。たい焼き、ありがとう。いろいろ使ってみてください。意外とね、色がね、もうだいぶ抜けました。全部持ってる。でも黒いの、こうやって見たら。たい焼き食べたくなってきたな。緊張しました。お腹空いてきたな。朝からずっと。調べる時のことを考えて、焼き焼き焼き、髪色遅いになりました、はい、でもなかなかなんか使うタイミングがないよね。こうおたともファンの仲間とかね、あるけど、オーマイガーよく使ってる。お、伝わってたら、はじめまして、プロスピはやってますか。プロスピちょこちょこやってる、もう雑魚やけど。ゲームはパンチョできる、え、そうなんだ。ゲームね、なんか最近この夏やりたいゲームが多すぎてめっちゃ混乱してるんよね。ちょっとあの、私がやってる YouTube のゲーム実況のお知らせだけ今させてもらおうと思うんですけど、今週の土日にバイオハザード RE4 をクリアまでできたらいいなと思ってます。それでね、ファイナルファンタジーの16が今月の22日に発売されるんで、それをちょっとやりたいなと思って。今日から体験版か。ちょっとだからファイナルファンタジーまでに絶対バイオを終わらせようという。バイバイ、バイバイ、お疲れ様。
なんでお疲れんぼ。お疲れ。はい、ということで配信いっぱいしていこうと思います。 FF ね、セブンのリメイクしかやったことないんですけど、それがめちゃめちゃ楽しかったんで、ちょっとバイオハザードもやりつつ、あとはあの今日2列目出てこい、出てこい、めっちゃ叩いてる。ちょゲームの名前が出てこなくて、何太鼓の達人、あ違う何だっけ、ストリートファイター、うわー、パンチ、パンチがありがとう、まあ、あのストリートファイターは、まあ、ちょこちょこね、ゆるゆると続けていけたらいいかなと思ってます。猫ありがとう。確かに太鼓の達人、来てくれるの明日、ストロークスト6ストローク、キャンガチギリギリで FF7 の最新ムービー見た、おめでとう、よかったよかった、そう見るも、ね、やりたいゲームが多くて、コメルマンモスです、パネルの、あーはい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 、戦った戦った、ピロピロしたやつ、ありがとう、かまいちゃんもハートもありがとうございます。野球のゲームやったことある、はいよ、オリンピスさんのゲームやってます、ね、クリアして、カードゲーム、明日はね劇場公演がまたありますので、よかったら見てください。正方形が止まってるから、あ、ありがとう、レイタン、レイタンからこまちゃん、ありがとうございます、ありがとう、もらったよ、甘い、2日でクリアできるんやのか、まあ5時間もできる、土曜日はでもね夜遅いからあんまできないかもやけど、まあまあまあ日曜日は5時間ぐらいはできたらいいなと思ってます。土曜日はね神音に出演させていただいてるので、そう今週土曜日、読売テレビさんの神音出演させていただきます、お楽しみに。NMB48でアイドルメドレーをして、なんと恋愛レボリューション、ラブレボリューション21もしますので、そう、それがじゃあ何時、生放送何時に放送終わるのかよく分かんないから、もしかしたら土曜日はできないかもしれないんですけど、あ、そうなん、これ土曜日、そう、いろんな曲歌わせていただくのでお楽しみに。今日までの気がする、やんね、買い取ったもん、今日まで、急いで急いで、今週日曜はもう丸一日、昼間からやろうかな、10時間やったら2日あれば終わるもんね。ハートもありがとう。何の撮影ですか。10時間やったら1日あれば終わるからね。1日24時間あるので、1日は24時間あるので月刊タイガースさん、やればできる、カレンさん女子で話したよ、マジ、やればできる、なんでやるの、教えてくれなかったのかな。お疲れ様でした。バイバイ、大好きです。嵐のようにね、いろんな意味ですごい状態でいた。ね、でもちひさんが載せてくれた。まあまあまあ配信とかはまたね、見れないよって、長くて見るのしんどいよって方もいると思うんですけど、そういう方はアーカイブとかでちょっと見てくだされば嬉しいです。ちょっとでもやばかったら、まあ5時間ぐらいまでにしとくかもしれないんですけど。頑張ります。でも皆さん素晴らしいパフォーマンスをさせてもらえるので、どんどん発行しになってます。てかもうみんな好きです。スクショタイムにバリまばたきするやつ嫌がらせ。お疲れだった。お疲れ様です。今日もね、あら、行くべしだ、お腹すいたな、行くべしって文字見たらお腹すいてきたな。
また寂しくなりますね。ねえ、本当にそう。本当に寂しいけど。今日もね、お家帰って YouTube の配信しようかなと思ったんですけど、もう10時なので諦めました。皆さんしばらく会ってないです。会ってない。明日はできん。水曜。水曜もなんかね、配信があった気がする。でも日本の皆さんからできたら水曜日とかにやりますね。すごく可愛くてお気に入りなんです。風船いっぱいついてて、すごい嬉しい。授業したのね。そうですよ。そう、難しいね、配信する日って。あれ買ってたんだ。そう。クールあんまね、なんか全然夜にやってもいいんやけど、見る人も大変やろうし、あとあんま夜にあの画面見るとブルーライトで寝れなくなっちゃう。プレイを見るためにおしめにしてます、ね、ブルーライトめっちゃ気にしてるんですよ。もう夜できるだけスマホを見ないようにして、もう今もね、もうブルーライトがあって、うん、巨人みたいな感じなんですけど。こんばんは。お疲れ様でした。キャップ服確かにキャップ服や、あんま聞いたことない言葉。あれ生誕って、これ生誕って買いやった。やろやろ、見たもん、カレン今日朝からお昼からずっと公式さんの。そう、今日はブルーライトカットメガネを買ったんやけど、コメント拾ってもらえなくした。見とるで、コメントもちゃんと受け取ったし、ありがとう。アニメはいつ見てるの？アニメは移動中とかかな。そうな。でも今本当に今期全然アニメ見てなくて、今見てるアニメがスキップとローファーっていうアニメが一番ハマってて、それはすぐ見てて、あとはドクターストーン、ハートもありがとう。ドクターストーンやっけ、うん、うん、読んだで、さっきありがとう、たぶんマーゴーさんって。でもそれぐらいかも、すぐ見てんのは。本当にそれぐらいかも。推しの子見てないんよ、まさかの。なんか漫画で読んだからみたいなと思いつつ、ちょっと見るタイミングを逃し、あれも見た、あのガンダムの水星の魔女も見たいアニメがあるんですけど見れず。山田くん見てる、山田くんが超好き。山田くんとレベル999の会話するっていうアニメがあるんですけど、ちょっとあれ良すぎて漫画読んでしまった。最近それで少女漫画にめっちゃハマってて、でツイートで知りました。皆さんぜひアイドルファイブさんゲットしてください。しんどい。あれもうキュンキュンしちゃって。何をときめいてるの隣で。ちょっと最近ハマってる少女漫画思い出して、うん、あらときめいてしちゃって、足パタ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 させてた。もうね、最近ハマってんねん。珍しい、ぽちゃんが少女漫画とか全然読んでこなかったんけど、22歳にして、はい、初ときめいてしまったらしい。最近そう、なんかそういう恋愛映画とか見たくなってる。えー、どうしちゃったの、ぽちゃんが春が来てん、やばい。またおすすめ教えてもらおう。そう、いいですね、それは。山田くんとレベル999の恋をするっていうアニメがめっちゃいいからおすすめです。カレンタのルームの皆さん、漫画もある。すごい。そうなんや。今やってんの。ずっと見てるんですか。ずっと見て、毎週楽しみにしてる。ときめいてる、まんちゃんが。みんな珍しいよ。珍しい。ほんまに珍しい。落ち着きを、落ち着こう。いいな、そう、大事。大事です、それは。いいこと、趣味って、ね。そう。私は少女、おすすめの少女漫画あったら教えてください。確かに。ハートもありがとう。チーム大好き、嬉しい。本当にね。本当に少女漫画読んでこなかったから、人生でジャンプとか少年漫画ばっかり読んでたから、なんか今になって、大阪行くの目標って6月中、今になってね、キュンキュンして、雨の日
教育、ね、映画とかも見たくなっちゃって、今一番見たい映画が花束みたいな恋をしたっていう恋愛映画を見ようって決めてます。そう、なんかそういうさ、世代みたいな、なんやろ、流行ってるものとか世代なものとか全然通ってこなかったから全然わかんないんやけど、いいよね。キョンキョン、ありがとう。あと最近見た映画もある、めっちゃ良かった映画があるんですけど、それはまたいつかお話しします。ということで皆様ありがとうございました。最近見た映画あんのよ、めっちゃ良かったよ、これ流行るなっていう映画が。そうやな、そうやな。あと最近キサラギ駅っていうホラー映画を見たんですけど、ロケ地が私の写真集の愛される予感と一緒すぎて笑ったんで、よかったら、ね、すごい。でも明るいホラー映画あんま怖くない、キサラギ駅見てみてください。それではランキングを読みます。13位からビンさん、キジタさん、アルダさん、シャタロウさん、赤たん、シンシグさん、コウさん、アメシバさん、ラグーンさん、ノブタロウさん、マコさん、ジェイソンさん、タカフミさん、ありがとうございました。またちょっとハマってるものとかもモバメとかルームスで勝手に語らせてもらいますので、よかったら私のメールとかファンクラブサイトとかも覗いてみてください。それでは皆様ありがとうございました。おやすみなさい。